俺、田口優斗は、新卒でとある旅行会社に就職した。俺の実家は旅館を経営していて、俺自身が旅行好きということもあり、旅行業界一本に絞って就活。不況の煽りを受ける中、なんとか第一志望の会社に就職できた。仕事は大変だけど、やりがいがあって充実した日々を送っている。所属している部署もやる気がある人ばかりで、毎日楽しいんだ。でもさ、どこの職場にもいるよな、嫌なやつって。俺の職場では野田さんという人が嫌なやつに当てはまる。仕事はできるんだけど、嫌味な言い方ばかりしていて、周りから嫌われているんだ。俺は新入社員ということもあり、野田さんから目をつけられていた。しばらく我慢してたけど、ある日限界が来て、野田さんの嫌味に言い返してしまった。野田さん、暇なんですか？仕事できるんだから、俺に構ってないでちゃんと働いてくださいよ。いくら頭にきたからって、この言い方は完全にアウトだったと思う。その日から野田さんは嫌味に加えて嫌がらせをするようになってきた。まあ一つ一つの嫌がらせは大したことないんだけどさ。野田さんの絡みをいなしつつ仕事をして社会人になって初めての年末を迎えた。そんなある日、野田さんが珍しく嫌味なしで俺に話しかけてきたんだ。田口、お前の実家って旅館なんだろ？ええ、そうですけど、年末泊まりたいんだけど、部屋空いてないか。急なお願いに首をかしげつつ、両親に確認してみる。一部屋だけ空いていたので、野田さんにそれを伝えると、両手を顔の前で合わせて、頼みがあると言ってきた。年末料金で高いだろうけど、通常価格で泊まらせてくれないか。いや、それはちょっと。頼むよ、この通り。どの通りなんだと心の中で突っ込みながら、こんな素直な野田さんは初めてで、戸惑ってしまう。ダメ元で両親に電話で聞いてみたら、予想外にも快諾してくれた。優斗がお世話になってる上司なんだろう。特別に通常価格の安価で宿泊してもいいぞ。電話の向こうの父親はいつもの厳しい様子はなく、笑いながら言った。いい魚が用意できそうなんだ。ぜひ野田さんに食べてもらいたいんだよ。魚？漁港の伊勢崎さんっているだろう。ああ、あの頑固親父。伊勢崎さんはかなりの偏屈親父で、自分が認めた人にしか魚を売らない。しかし、業界ではかなりの有名人らしく、うまい魚を取る凄腕の漁師と言われている。俺も一度伊勢崎さんが取ってきてくれた魚を食べたことがあるんだけど、あんなに美味しい魚は生まれて初めてだった。伊勢崎さんが年末のうちの旅館のために用意してくれる予定なんだよ。へえ、そりゃすごいな。親父は伊勢崎さんに認められている数少ない一人だ。認められてはいるけれど、伊勢崎さんは大量に取るわけではないので、うちの旅館に伊勢崎さんの魚が入ってくるのは年に数回程度。その伊勢崎さんがわざわざ用意してくれるのだ。これはかなり期待できるだろう。野田さんにそれを伝えると、にこりと笑って、それは楽しみだと言った。いろいろ思うところはあるけれど、まあ年末だし、野田さんも楽しみにしてるみたいだし、いつもの恨みは忘れて野田さんを歓迎しようと思った。でもさ、クズなやつはとことんクズなんだよな。この時の俺はそれを忘れていた。大晦日の前日、年末年始の休暇に入って一人暮らしの家から実家に戻る準備をしている最中、突然電話がかかってきた。画面を見ると野田さんからだった。なんだろうと思いつつ電話に出ると、
いやー、俺を尊敬する金持ち後輩のホテルに行くことになってさ。だから、お前んとこの旅館はキャンセルで。全く悪びれる様子もなく、そう言い放ったのだ。はいや、はじゃなくて、いやいや、どういうことですか？聞こえてなかったのか？俺を尊敬する金持ちの後輩がうちが所有しているホテルに来ませんかって誘ってくれたんだよ。その後輩の話は聞いたことがある。うちの会社とは別の大手企業で働いていて、実家がかなりの金持ちだと野田さんがことあるごとに自分のことのように自慢していた。貧乏くせえ旅館と高級ホテル、どっちを取るかなんて言わずもがなだろ。電話の向こうで野田さんがいやらしい笑みを浮かべるのが分かった。初めからそのつもりだったんですか？だったらどうする？俺を訴えるか？野田さんが最初から俺への嫌がらせでそうしたとしても、証拠がない。俺は何も言い返せなかった。父が野田さんのためにいい魚を用意したって。俺魚嫌いなんだよ。野田さんの言葉に愕然とする。喜んでいたのも全部嘘だったんだ。じゃあな、良いお年を。電話が切れる。俺はしばらくその場に立ち尽くしていた。俺が嫌がらせを受けるのは仕方ない。だけど、家族まで巻き込むなんて。あいつはどこまでクズ野郎なんだ。怒りで体が震えるけど、すぐ実家に電話して事情を説明しないと、いい魚が用意できそうだと喜んでいた親父を思い出す。野田さんのために頑張って用意してくれたのに。親父が残念がる姿を想像して、俺は涙が出そうなくらい悔しくなった。もしもし、ゆうと？どうしたの？電話に出た母に暗い声で事情を説明する。母も残念がるだろうな、と思っていたけれど、返ってきた言葉は予想外のものだった。従業員の子から、今さっき野田さんがチェックインしたって聞いたけど、じゃあ、今来たのは誰だい？は？どういうことだ？先ほどの電話で野田さんは自慢の金持ち後輩のホテルに行くと言っていたはずだ。ちょっと待って。母が電話の向こうで誰かと話す声が聞こえた。例の従業員の子に事情を聞いているのだろうか。野田さんって男性の上司よね。そうだけど、チェックインしたのは女性とその娘さんらしいのよ。は？ますますわけがわからなくなる。女性と娘さん？どういうことだ。電話では拉致が開かないので、俺は予定を繰り上げて急いで実家へ向かった。慌てて帰った俺を出迎えてくれたのは困惑した様子の両親だった。言うと、野田さんが話があるって。そう言って母がスタッフルームに案内してくれる。扉を開けると、見知らぬ妙齢の女性と高校生くらいの女の子が座っていた。あなたが田口優斗さん？はい。はじめまして。野田の妻の理恵子と申します。こちらは娘のゆきなです。女性。理恵子さんが会釈する。ゆきなさんも笑顔で俺に頭を下げてきた。どういうことですか？前置きもせず、俺は直球で尋ねる。俺はてっきり野田さんと奥さんが2人で来ると思っていた。だけど、野田さんは急にキャンセルしてきて、でも、理恵子さんと娘のゆきなさんが来て、わけがわからない。混乱する俺に、理恵子さんはわかりやすく説明してくれた。結論から言うと、野田さんは奥さんとではなく、浮気相手と大晦日を過ごしているらしい。理恵子さんが旅館の予約を知ったのは、うちからの電話だった。留守番電話に予約確認の連絡が来ていて、理恵子さんは野田さんより先にそれを聞いたのだ。
そして、やはり俺の実家に予約を入れたのは、俺への嫌がらせ。最初から後輩のところで浮気相手と大晦日を過ごす予定だったのだ。でもこの後輩というのは、正確に言うと私の後輩なんです。野田さんと奥さんは大学時代に出会い、卒業後に結婚。理恵子さんは後輩と大学のサークルで出会い、今でも交流を続けている。野田さんと後輩は顔見知り程度だったけど、後輩が成功してから先輩面をしているらしい。野田さんらしいエピソードだな、と呆れてしまった。そして、理恵子さんはその後輩から浮気情報をリークしてもらったのだ。高級ホテルに行くって自慢してたんですか。いえいえ、ホテルはホテルでもビジネスホテルですよ。しかもそのホテルには夫の両親が先回りして待機してます。今頃厳しい両親から説教されてるでしょうね。さらに理恵子さんはすでに記入済みの離婚届を用意していた。野田さんは浮気を繰り返していて、前回浮気がバレた時に、次浮気したら離婚だ、と理恵子さんが脅し、離婚届に記入させたらしい。弁護士を雇って慰謝料を絞り取ったら、すぐにこれを提出します。にこりと笑う理恵子さんに、野田さんへの未練はみじんも感じられない。娘のゆきなさんも、あんな男のクズとはさっさと縁を切りたいわ、と言っている。女性って怖い。俺は心底そう思った。浮気男には容赦ない二人だったけど、両親や俺、スタッフの人たちには終始丁寧な対応だった。両親と俺には、夫が大変ご迷惑をおかけしましたと謝罪して、割引前の通常価格を払ってくれた。夕食には野田さんに振る舞うはずだった魚を出した。すると、理恵子さんは魚を絶賛。理恵子さんは昔、有名なレストランで料理人をしていたらしい。漁港の頑固親父、伊勢崎さんのことを話すと、ニコニコと笑いながらこう言った。美味しい魚を取れるその方も、美味しい料理を作れるあなたのお父様も、本当に素晴らしい人ですね。お二人の人柄の良さと食べ物へのこだわりが感じられる素晴らしい一品でした。俺はその言葉を聞いたとき、思わず涙ぐんでしまった。野田さんの嫌がらせのせいで、親父と伊勢崎さんの努力が無駄になるところだったのだ。理恵子さんはそれを救ってくれた。しかも確かな舌を持つ元料理人の理恵子さんにここまで褒めてもらって、俺は両親のことが誇らしくなった。理恵子さんと娘のゆきなさんは大晦日の楽しいひとときを過ごして笑顔で帰っていった。また来ますと言ってくれたので、家族みんなでお待ちしていますと笑顔で返した。さて、その後の野田さんがどうなったか。理恵子さんと連絡先を交換した母から聞いた話によると、野田さんはビジネスホテルで待機していた両親にこってり絞られて、浮気相手の前で格好悪い姿を晒したらしい。そして理恵子さんは年明けすぐに弁護士を雇い、慰謝料を請求。証拠が揃っていたので、野田さんは手も足も出ず、請求通りの金額を支払った。慰謝料を受け取ると、理恵子さんはその足で離婚届を提出。今は娘のゆきなさんと二人で幸せに暮らしているとのことだ。理恵子さんと離婚した後、野田さんはどんどん憔悴。仕事でミスが目立つようになり、いつの間にか休職扱いになっていた。ここ最近の野田さんは俺に絡む余裕もなかった。どんどん痩せ細っていく野田さんを見て、離婚ってそんなにショックなことなのだろうか、と疑問に思ったけど、痩せた原因は浮気相手らしい。離婚を突きつけられた後、
野田さんのところに浮気相手が転がり込んだのだが、この人が壊滅的な料理下手なのだとか。料理上手な理恵子さんとの生活から一変、料理下手な浮気相手との生活で野田さんはダイエットに成功。理恵子さんのところに助けてくれ、戻ってきてくれと何度も連絡があったので、弁護士を通じて接近禁止命令を出す予定なのだとか。弱り目にたたり目とはこのことだなとちょっと同情しそうになった。でも野田さんの自業自得だしなと思ったら、少しだけ湧いた同情心はすぐにかき消えてしまった。この騒動は会社内にも噂として広まり、俺は仕事はできるけど人格に問題ありな厄介者を追い出した新入社員として一躍有名人になった。顔見知り程度だった人たちからも感謝されるようになり、まあ正直悪い気はしない。野田さんがいなくなったおかげで職場の居心地が良くなり、仕事も順調に進んでいる。理恵子さんとゆきなさん親子は年末にまた来る予定だ。二人の来訪を楽しみにしながら、俺は今日も仕事を頑張っている。